はい、本日はお疲れ様でした。はい、じゃあ名前を教えてください。田中修斗です。はい、今日自分のプレーはどうでしたか？いまいちです。いまいち、どういうところがいまいちでしたか？裏を取れてなかったのか。裏を取れなかった。ボール持ってない時にもうちょっと頑張った方がいいですね。はい、はい、じゃあサッカー以外に何かやってることありますか？ありません。ありません。じゃあ普段自主練はしていますか？はい。どういう練習していますか？キックの練習とか、キックの練習、はい、どういうフリーキックとかですか？はい。おお、じゃあ試合フリーキック蹴るんですか？はい。おお、フリーキックで点を取ったことありますか？はい。おお、じゃあ好きなサッカー選手いますか？メッシさん。メッシ選手。それはどうしてですか？うまいし、シュートもなんか打ったら絶対シュートを決められてたりするところが。決定力が高い。じゃあ、お兄ちゃんは怖いですか？優しいですか？優しいです。優しいです。じゃあ最後、お兄ちゃん、お父さん、お母さんに何か感謝の言葉があればお願いします。はい。いつも試合とかを見に来てくれてありがとうございます。はい、じゃあ本日はありがとうございました。